ータくん、好き好き大好き愛してる、いっぱい好き、世界が滅んでも生まれ変わっても大好き。おや、攻撃が来ないな。戦意喪失かな。ならばこれから始まるのは一方的な蹂躙である。お兄ちゃんの海よりも深く山よりも高い愛の前に屈するがいい。ひなたくん。何してるの君。いや、お仕置きが来ると思って致命傷だけは避けなくちゃって。別に叩いたりしないってば。兄貴にそういうことをしても無駄で、こっちの手が痛くなるだけだって思い知ってるし。叩いてよ。関西人がツッコミを忘れるとは何事か。誰が関西人やね。ありがとうございます。ふぅ、生き返った。やっぱりこれがなくっちゃね。近頃俺はゆうたくんからの攻撃も全て愛情表現だと錯覚するよう肉体を調教したから、一番辛いのは無視されることなんだよ。ああ、佐久間先輩もそういうとこあるよね。弟さんからの暴言も暴力を求めてあえてうざがらみしてるというか、構ってくれるだけで嬉しいみたいな。うん、近頃昔より佐久間先輩の気持ちがわかるようになってきたかも。せっかくゆうたくんがたまに俺にも弟をやらせてくれるようになったのよね。いいんじゃない。どっちも経験しといた方がどっちの気持ちもわかるから。そういう経験の分だけでも俺たちはそっち方面では佐久間先輩たちに勝ってるよね。勝ち負けの問題じゃないんだろうけど、そうやって小さな勝利でも重ねておかないと折れちゃいそうだったし。だから俺たちに一番良くしてくれてきたアンデットを裏切って騙してはめるような真似をした。あの人たちに勝てたから俺たちももう少し自信が持てるから。分かってるくせに兄貴。砂漠にいる俺たちも、なんかホテルっぽいとこにいたらしい君たちも、常に誰かから監視されてた。余計な動きをすると蹴取られて潰されてたかも。だからニュータ君はあえて悪役ぶってアンデットを陥れるようなふりをしたんだよね。そうして見事アンデットを破滅させた。それを見て監視者、多分運営側は安心して SDS を終わらせた。 SDS って何。いや、わかるけどね、なんとなく。新種のゲーム機とかじゃない。いや、楽しく遊ばせてもらいました。めったにできない経験をしたよね。その分、俺たちはまた強くなった。うん、今はまだ俺たちが尊敬する他のアイドルたちの足元にも及ばなくても。そんなに卑下することないんじゃない。いや、俺たちはもう一丁前だ、最強だって思い上がって努力をやめたらおしまいだけどね。砂漠でさ、博士先輩は俺をたくさん褒めてくれたんだ。俺たちの得意なバラエティっぽいバトルが中心だったしね。俺もかなり活躍できた。その度に博士先輩は屈託なく褒めてくれたよ。周りを見回せばそういう人たちは俺たちが思ってる以上にいっぱいいる。それなのに俺たちが自分なんかって暗い顔してたら、俺たちを認めて評価してくれてる人たちに失礼かもね。そんなこと分かってるんだけどね。俺たちはすごい、俺たちは強い。もう虐げられるだけのかわいそうな子じゃない。まだまだ実感がなかったから、俺は本気でアンデッドのみんなを騙した。真剣勝負をしてるつもりだった。自分の実力を確かめるためには本気でやらなくちゃね。結果として佐久間先輩を裏指令で封殺できたのが大きいけど、
アンデッドに勝利した。裏切って不快にさせて嫌われたってよかったんだ。戦うって勝負するってそういうことだし、手加減して勝てるほどアンデッドは簡単じゃないし、俺たちも強くないから。全力で殴りかかったよ。そしてそんな俺からの攻撃はちゃんと通じた。通じたんだよ、ひなたくん。うまく言えないけど、俺はそれがすごく嬉しい。わかるよ。俺も博士先輩から砂漠コインを奪って逃げてる途中、なんか痛快だったもん。振り返ったらさ、いつもかっこいい博士先輩が間抜け面でポカーンってしてて、勝った、やったぞ、俺たちは夢の先ではトップクラスの強豪だったアンデッドに勝ったんだ、そのぐらい強いんだって思ったよね。でもそれだけで俺は満足しちゃった。そこが君と俺の違い。君はマイナスをゼロにする。でもどこまでやればゼロになるかわからないから際限なくやっちゃう。俺たちがこれまでどれだけ損をしてどれだけ下にいるかわからないから。重力に従ってどんどん落ちていくしね。現状維持をするためだけでも常に負債を返し続けるみたいに上を目指し続けるしかない。だから止まれない。あ、そうだね、止まれなかった。でも俺はちょっとでもプラスにできれば目的達成だからさ、楽なもんだよ。砂漠コインみたいにたった1でもプラスであれば満足できる。たくさん果てしなく稼いでも仕方ないんだよね。だから稼いだものをあっけなく誰かにあげちゃうんだ。そうそう、運営側も驚いただろうね。砂漠コインを全て失って破滅したはずのアンデッドが。ちゃっかり生き延びてるんだから。一体どういう手品なの？